んですか、ちょっと違うかもしれませんが、はい、絶対諦めないという気持ちで皆さん未来は切り開けます。絶対自分たちが望んでるように切り開くことができる。諦めないで声を上げていきたいなと思います。たとえ株価が上がっても別に皆さんの暮らしってそんなに良くならないじゃないですか。特段大々的にやってらっしゃる人、投資してらっしゃる人はね、儲かるんでしょうけど、普通の庶民はそんなに影響ないんですよね。なので、やっぱりその一人ずつが少しずつ楽になって、少しずつお買い物の数が増える、あそこのお店に食べに行ける。今医療費の問題っていうのが特に大きな問題、これは国民の命に関わる問題なんですけれど、今このコロナで大変な時に病院にもかかれないで家で亡くなる方がこんなにたくさん出ている。そういう時に今自民党公明党の政権がやろうとしていることは、高齢者の医療費を2倍に、窓口負担を2倍に増やすこと、そしてベッドを減らして、このベッドを減らすための減らしたところに対してはお金を、報奨金を、忙しかったら行かないっていう人も今回は本当によく考えて